皆さんこんにちは、ジュゴンです。ということで今回もウィニングレブン2021の動画を撮っていきます。はい、ということで今回は来週の月曜日に登場するクラブセレクション選ばれた選手能力見ていきたいと思います。ということで来週は豪華な4つのクラブセレクション登場です。アトレチコ、レアル、バイエルンとユベントスという風になっています。まあレマドリードダービーは A リーグ戦から、おそらくバイエルンとユベントスは E フットボールリーグになるんじゃないかなと思われます。はい、今回の動画バイエルン紹介するんですけど、バイエルンはなぜか9名搭載になっているので、まあこれが e フットボールリーグ特別仕様なのか、もしかすると無料配布の FP なんかが1人入っているかもしれません。その辺ご注意いただきたいのと、あとは今回データパックの廃止によって能力が少し変動入ったりとか、ポジションの変更とかもあるので、まあ、その辺もまあ加えて紹介できたらと思います。ということでやっていきましょう。はい、ということで能力比較やっていきましょう。今回ライブアップデートが、水曜日なので、まだ更新されていないので、今回紹介できませんが、そこら辺は当日確認していただくと嬉しいです。まずはレバンドフスキーいきましょう。今回で PS4 だと4回目なんですけど、総合値は98になります。今回ボルコンがトップ強化ということで、そちらがトップ強化ですね。まあ、あとは能力が若干、まあ、上がったり下がったりしてますかね。逆足33コアン8ということで、まあ、この辺は優秀だと思います。まあ、こちらの選手はまあ4回目の登場なんですが、まあ、ライブアップデートはね、基本的には A とか B になりやすい選手だと思うので、まあ、1人持っておいても損はない選手かなという感じです。まあ、めちゃくちゃ速いラインブレーカーではないんですけど、どちらかというとフィジカルとか足元がしっかりしていてがっちりタイプ、しかも得点が取れるっていうラインブレーカーかなと思ってます。はい、まあ、ポジション適性も広く、まあ、中盤なんかもこなせますし、スキルの方も優秀なスキルが揃っているかなと思います。はい、一応順番つけました。今回3番目かなというところですね。はい、続いてノイヤー行きましょう。こちらの選手は PS4 だと2回目ですね。総合値は1上がり95となります。今回キャッチングがトップ強化ということで、2上がって99カンストになります。なのでカンスト項目自体は4つという風になります。クリアリングは相変わらず97ですね。コアは7と優秀です。まあ、特殊な AI が苦手じゃないという方はいいのかなというところですかね。まあ、身長も高身長193あって、プレイスタイルは攻撃的 GK、スキルの方もかなり優秀なスキル揃えているということで、まあ、この辺はいいのかなというところです。まあ、特殊 AI がね、苦手か苦手じゃないかで、使う頻度は変わってきそうです。はい、続いてキミヒいきましょう。こちらも PS4 だと3回目なんですけど、総合値96ということで、特に変わってませんね。今回ボールダッシュがトップ強化ということで88まで伸びてきます。過去のものはパスなんかがトップ強化だったので、そこは下がってますね。コアは7となっています。こちらの選手なんですけど、まあ、ポジション適性が広いですよね。中盤いろいろできて、センターバック、あと右サイドバック、一応ウィングなんかもできます。なおかつスキルが優秀で、ワンパス、ルーパス、中盤なんかでは重宝しそうですし、ディフェンスラインに入った時のインターセプト、アクロバティッククリア、この辺はあると便利ですね。今回ボールダッシュがトップ強化ということで、まあ、守備面を考えると今回の方がいいですが、まあ、好みの範囲なので、まあ、どれでも大丈夫だと思うんですけど、まあ、一応個人的には、今回かなと思ってます。その他の能力面見ると、まあ、足元なんかは高く、まあ、スピード瞬発に優れているっていう選手ですね。まあ、ディフェンスの能力もまあ割と高い方ではあるんですけど、まあ、フィジカル面ですかね、まあ、今作特に PS4 だとフィジカルがないとちょっと厳しい面があるので、まあ、その辺の使い方、まあ、使用感なんかは実際に使っていただければと思います。はい、続いてニャブリ行きましょう。こちらの選手、今回のデータパックで登録が右ウィングに変わっているので、そこだけご注意ください。過去に出たものは左ウィング登録です。まあ、適性は特に変わってないので問題はないと思います。総合値今回も96ということで変わっていません。能力今回グランダーパスがトップ強化ということで、個人的にはいいかなと思っています。はい、あとはまあドリブルが過去にはトップ強化なのもあったというところと、あとスピードのところもありましたね。まあ、この辺は好みかなと思って一応同率で1位にしたんですけど、まあ、その辺は好みで考えてください。コアンがね、今作は7と、この辺も優秀だと思います。まあ、能力面見ると足元なんかはやはり優れていて、決定力がまあそこそこ高いかなというところと、あとはスピード瞬発を持っていますね。まあ、フィジカルなんかも80超えていて、この辺も魅力ですし、まあ、スタミナなんかもしっかりあります。ポジション適性、まあ、フォワードすべてできて、中盤3つできて、まあ、いろいろこなせるのもいいですね。スキル、シュート系とか、ワンタッチパス持っているのはかなり優秀なポイントだと思います。はい、続いてサネ行きましょう。こちらは週間出てるので、そちらとの比較です。総合値変わらず96ですね。今回はドリブルがトップ強化ということで、2上がって97。あとの項目で言うと、オフェンスセンス、決定力、カーブ、前回トップ強化だったところがまあ下がったという形です。まあ、変わったのはこの3つ、いや4つですね。コアは6となっています。まあ、なんといってもスパサブ持ちですよね。他のスキルも優秀、コンカー、ワンタッチ系両方持っていたりとか優秀なんですが、まあ、ポジションが結構偏っていて、サイドだったりとか、OMF、まあ、この辺が中心になるので、サネが使えるポジションの監督、そういう監督を使っているという方はいいのかなというところ
ところと、まあ、スパサブとしてはかなり優秀だと思います。まあ、足元なんかもしっかり高く、パス値も結構高いですし、決定力なんかも87ですね。スピード瞬発は圧倒的なもの持ってますし、ゲック力もしっかりしています。まあ、フィジカルやや低いですが、スパサブ効果で多分82、3ぐらいにはなるのかな。その辺考えると悪くはないと思います。この選手もね、なかなかの当たり選手です。はい、続いて10例いきましょう。こちらの選手ついに来ました。おそらく前作一切来なくて、なかなか FP 化待たれている方多かったと思うんですけど、ようやく初 FP 化ですね。総合値は3上がり96です。今回ディフェンスセンストップ強化ということで5上がって96、あとの項目12上がり、コンアンは6ですね。まあ、なんといってもフィジカルがカンストしていて、まあ、空中戦とか対人、あとディフェンス能力なんかも高く、まあ、この辺は強みになりますね。まあ、身長も195とめちゃくちゃ高いんですけど、スピードが83と結構早めですね。この辺も魅力です。まあ、足元はそこそこ高いというところなんですが、まあ、インターセプトがスキルにないのと、あとはスタミナですね。83って結構低いので、まあ、後半とか、スパサブを相手にした時にちょっとここは苦しいかもしれませんので、その辺ね、使用感とか、チェックしていただく必要がありそうです。まあ、初の FP 化ということで、まあ、ここもいいところですし、まあ、多分今作向きのセンターバックだと思うので、まあ、ちょっとね、使ってみたい選手の一人ですね。はい、続いてミューラー行きましょう。こちらも PS4 だと3回目です。総合値は93ということで、まあ、週間1と並びましたね。今回ヘディングトップ強化ということで91まで伸びてきます。まあ、週間と比べると若干下がってる項目もあります。逆足は両方とも3で、コンアンは7ですね。まあ、なんといってもスパサブで、しかもなおかつポジション適性が広いということで、まあ、いろんなところで使える、まあ、どの監督でも当てはめるポジションがあるっていうのがこの選手の個人的には強みだと思ってますね。スキルなんか後の項目もチェイシングとかワンタッチシュートしっかりいいもの持ってますし、能力面見ると決定力はしっかり99、オフェンスセンスは相変わらずカンストしていて、まあ、足元とか、あと特にパスが高いですよね。個人的にはこの部分が好きですね。まあ、スピードはちょっとまあ遅めな部分もありますけど、まあ、フィジカルも最低限80だったりとか、ただスタミナはしっかりあるという、なかなかね、スパサブで93って、まあ、どこで使ったらいいのか分かりませんけど、はい、この辺が、強みの選手だと思います。まあ、結構ライブアップデートもこの選手はいい時が多いので、まあ、その辺も一人持っておくとかなり重宝してやすいのかなというところでしょうかね。はい、続いて5列かいきましょう。こちらの選手は週間 FP 出てるのでそちらとの比較なんですが、総合値マイナス1、94となります。今回決定力トップ強化ということで、個人的にはここ良かったかなというところです。あと1上がりしてる項目がいくつかあって、まあ、前回トップ強化だったところが下がってるっていう感じですね。コンアンは6と優秀です。まあ、今回、まあ、能力下がったところはありますけど、90をキープしていたりとかなかなか優秀ですし、今回決定力のトップ強化はまあいいんじゃないかな。まあ、もちろん能力、全体的な能力は前回の習慣の方がもちろん強いは強いんですが、今回決定力のトップ強化っていうのはかなり評価できるのかなと思います。まあ、能力面見ると、まあ、バランス系なんですけど、特にフィジカルとかスピードなんかもしっかりあるバランスタイプですね。まあ、決定力も今回83まで伸びてくるのもいいところで、あとはディフェンスの能力なんかもしっかりしていますし、まあ、足元ももちろんしっかりしています。今作スキルがね、大量に追加されて埋まってしまいましたが、ワンパ、インターセプト、しっかりねこの辺のスキルは持ち合わせていて、ミドルシュートなんかも持っています。身長189を生かした、ディフェンスなんかにもね、かなり貢献してくれるいい選手だと思います。はい、最後はデイビス行きましょう。こちらの選手なんですけど、今回のアップデートで能力変わるんですかね、結構変動が入るようです。これ何回も見直したので、おそらく能力自体は合ってるとは思うんですけど、今回総合値4上がり97になります。今回一応通常は、今まで出ていた、今皆さん持っている方は持っているという通常のレベルまで出しています。今回トップ強化はスタミナみたいです。6上がり97となります。今回そうですね、フライパスが8上がりだったりとか、足元もしっかり強化されていて、あとセットプレーだとか、まあ、フィジカルとかディフェンスと能力、この辺もしっかり入っていますね。強化はいいところ入ってますね。グランダーパスはマイナス3ということで、ここはちょっと腑に落ちませんけど、まあ、スピード瞬発も変わっていません。まあ、かなりね、優秀な選手です。逆足33で、後半は6ですね。こちらの選手、まあ、スピード瞬発圧倒的で、スタミナも今回97と走り負けません。あと、高さが181と、個人的にはね、身長の高いサイドバック好きなんですけど、フィジカルなんかもしっかりしていて、ディフェンスと能力もしっかりしているということで、まあ、ディフェンス面ね、かなり貢献度高いんじゃないかなと思います。足元もしっかりありますと。はい、ポジション適性は、まあ、サイドが中心ですが、まあ、左サイドバック、まあ、フォーバックを使う方は、まあ、ポジションはあるかなというところです。スキルいろんなもの持ってます。ダブルタッチ、ドロップシュート、あとはピンポイントクロス、インターセプト、アクロバティッククリアなんかを持っています。はい、まあ、こちらの選手アンバサダーなので、もしかするとこちらが配布になるかもしれませんので、まあ、その辺は木曜日にね、情報は出ると思います。
はい、ということで今回バイエルンの CS の選手を見ていきました。いかがだったでしょうか。いや、まあ、ジューレの初 FP 化、まあ、結構待たれていた方多いんじゃないかと思うので、まあ、ここ来てくれたとは、まあ、かなりね嬉しいところですし、まあ、ちょっとね被りの選手はいくつか入っていますが、まあ、サネダとかゴレツカとか結構激アツな、ね、メンバーになったのかなと思うので、まあ、持っていないところを確実に当てていきたいところなのかなと思います。まあ、もうこの中で一人配布の選手が入っているのでおそらくデイビスだと思うんですけど、またその辺情報があったら紹介はしていこうと思います。はい、ということで他の3クラブも順番に紹介していきたいと思います。チャンネル登録まだの方はよければチャンネル登録よろしくお願いします。ということで今回の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。